今回は簡単きのこレシピ、きのこの和風マリネの作り方をご紹介させていただきます。使う材料はこちらです。舞茸、エリンギ、平茸、あとしめじ、ブナピー、ブラウンマッシュルームに椎茸とえのきです。それでは早速作っていきたいと思います。
今回は自家製ポン酢を使いました。あの青柚子の手作りポン酢の作り方って動画上げてるんで、よろしければそちらもご覧になってください。これできのこの和風マリネの完成になります。最後までご視聴していただきましてありがとうございました。